こんばんは、鹿の間です。今週も1週間生のお疲れ様でした。もう2月になってしまったということで、学生さんは春休みも近いんじゃないかなと思います。新生活に向けて春休みの期間っていうのは垢抜けるためにベストタイミングだと思うんですよ。ということで今宵はですね、簡単に取り入れられる6つの工程で垢抜けるメイク術とおすすめの垢抜けプチプラコスメを7個紹介していこうと思います。6つの工程の中にアイテム7個入ってるよって感じです。私の動画いつも盛りだくさんと思うんですけど、ぜひ皆さんの毎日メイクに取り入れてほしいっていうものを厳選しました。なので本当に間違いないアイテムです。一番安いアイテムで100円からあるので、ぜひぜひ同じアイテムを使ってメイクしてみてください。それでは早速始めていきましょう。本日もゆっくりしかのまでお過ごしください。それではやっていこうと思うんですけど、ただいまファンデーションのみしてる状態です。まず一つ目のおすすめアイテムはこちら、キスメイクリタッチパレットの1番です。確かあかりんさんとのコラボ動画で出会ったやつ。これ本当に優秀。上からマルチバーム、コンシーラー、ハイライターの3つのベースが入ったパレットです。お出かけはファンデよりコンシーラー持ち歩くタイプなんですけど、普段持ち歩いてるのがこのコスデコのパレット。これコンシーラーとハイライトが入ってるんですけど、それのプチプラバージョンみたいな感じですね。めちゃくちゃバッグ小さい時はこっちのキス使ってます。こちら3色出してみたんですけど、上がマルチバームですね。これがもう完全に透明なんで多分わからないと思うんですけど、このマルチバームは乾燥した部分だったり、乾燥してね午後粉吹くこの頬部分とかに叩き込んであげると、ファンデーションのパリパリっとしたのが治って、上からファンデーション塗ったりする時とかより持ちが良くなって崩れにくくなります。でこれですね、2つ目がコンシーラーなんですけど、ベージュ系のカラーでちょっとピンク味が強いかなって感じ。今日ファンデーション塗ってクマにこのコンシーラー塗ってるんですけど、全然色浮いたりしないですね。すごい馴染みやすいと思います。ほら。で最後がこちらハイライトなんですけど、これが細かいパールが入っているので、光に反射して少しゴールドっぽい、ゴールドベージュかな、柔らかいツヤがプラスされます。化粧直しとして人気のアイテムなんですけど、普通に基礎として使えます。で凹凸だったりツヤを作りたいところはハイライトを塗り込みます。すごい自然なツヤなので、ハイライト苦手だなって方でも絶対にメイクに溶け込むので使いやすいと思います。本当にパールが細かいので真珠のような柔らかいツヤ感です。でコンシーラーを塗る前に、ここでまたもう一つ垢抜けアイテムがあります。それがこちら、歯ブラシ型のベースブラシでございます。これ結構サイズ小さい方だと思う。これシェリアで買ったので100円です。このブラシでコンシーラーをそのまま取ります。こんな感じでぎっしりと毛が詰まってるので、こうやって伸ばした時に毛穴の部分、凹凸部分までしっかりとコンシーラーがフィットしてくれるので崩れにくいです。どうですか、めちゃくちゃきめ細かく塗れてませんか。ちょっと指で塗るんですけど、指で塗った時は塗った感が手で触ってわかるんですけど、ブラシで塗ったところはめちゃくちゃサラサラしてます。ここのほうれい線部分を私は下から上に向かって、こうやって唇のちょっと上から鼻横に向かって、こうやって縦に斜め縦に塗ってあげることによってほうれい線が消えるんですよ。でついでに小鼻のここの溝部分まで塗ってあげると、小鼻周りの赤みが消えて小さく見えます、鼻が。こんな感じで今コンシーラーをほうれい線に塗り込んでみたんですけど、比較していかがでしょうか。わかるかな。うっすらねほうれい線がある方でもするだけで結構若返ります。毛質が柔らかくって結構本数が多い気がするんですよね。ここにくぼみがあると人中もちょっと長く見えますし、唇だけが前にこうやって出てるように見えちゃうんですよね。そしてもちろんクマにも使えますし、本当に細いし歯ブラシ型でコンパクトなので、化粧直しの時とかこれ持っててもいいかも。ベースはパパッと割らせがちですが、この一工夫で 2,3 歳若返ることができるのでおすすめです。なんか今日ずっと顔薄いのやだな。続いてはですね、毎日使うものだからこそこだわってほしいアイテムです。こちらシピシピのアイブロウブラシでございます。いろんなアイブロウブラシ使ってきたんですけど、これが使いやすくて一番長く使ってるかも。皆さん熊野筆ってご存知ですか。筆の名産地熊野製のブラシでして、職人が一本一本作ってるんですけど、1600円で買えるという優秀すぎるプチプラブラシです。2本ついてますが、まずこちらが平らなブラシの台の方です。平らになっているので細い部分、細かいところも描くことができます。そしてこちらが平らなブラシ小ですね。こちらは繊細な部分が描きやすいように細く作られてまして、特に自然な眉頭だったり、最近はこういうね立てて描く眉毛っていうのが流行っているので、まあそういうねトレンド的な眉毛も描きやすいっていうのがこの細い筆の方です。濃密
な筆なのでしっかりとアイブロウの粉が取れて自前に負けないぐらいしっかりと発色してくれます。基本眉毛は下のラインから描いてあげると失敗しづらいんですけど、太い筆で描くとだいたい平らな面3つぐらいで眉毛が収まりますね。で、細いブラシは少し色が剥げている部分だったり、まあ、シャープに見せたい眉尻部分、あと眉頭とか一本一本演出したい時に使います。ちなみに今日使ったアイブロウはセザンヌのノーズ&アイブロウパウダーの1番です。でもちょっと色がね暗いなって感じるので、最近のおすすめの眉マスカラ紹介していこうと思います。多分みんながあれだなって思ってると思うんですけど違うんですよ。最近ちょっと浮気しちゃってドハマりしてる、てかめちゃくちゃおすすめのアイブロウマスカラがあって、こちらシアーズのスキニーカラーブローの1番でございます。このシリーズはニュアンスカラーが特徴の眉マスカラで、今回私がおすすめするカラーはこちらの1番ミルクブラウンというカラーです。ちょっとグレージュ系のカラーなんですけど、ブラウン味もしっかりあるので癖がなく軽くね柔らかなまつげが作れます。色感こんな感じです。ちょっとねブラウンっていうよりもベージュとかのね色が近いかもしれん。使い方は眉尻から眉頭に向かって毛を1回立てます。これ高発色なマスカラ液なので地眉がね黒くってもしっかりと色が明るく染まってくれるので、特に学生さんとかおすすめです。デジャビュがねすごい好きだったんですけど、こっちのシアーズに乗り換えた理由としてはやっぱり色感っていうのがニュアンスカラーなので柔らかいメイクに似合うのと、結構ねデジャビュよりも少し重めなんで安定感が半端ないっていうのがある。で、擦れにも強く感じ、このね毛の流れもねしっかりと長時間キープしてくれます。こんな感じで今こちらの眉毛だけ塗ってみたんですけど、塗ってない方と比較するとふんわり色トーンが明るくなりましたよね。結構幅広いメイクに合うと思います。脱色も取れてるので眉毛結構私今暗いんですよね色が、けどしっかりと色が明るくなる。ミルクティーのような美味しそうなカラーで、バレンタインメイクとか良くないですか？無理やりコンシーラーでね眉毛の縁をね取るとめちゃくちゃ綺麗に見えるんですよ。続いては私のメイク動画で常連なんですけど、これはもう本当に全人類に持っておいてほしいリップ、こちらウォンジョンヨリップステッカーのアンティークピンクでございます。使わない日はないというぐらい毎日使ってる。オレンジメイクもピンクメイクの日も使えるので必見です。こちらとろけるようなフィット感のあるリップなんですけど、色の持続性もすごく高いです。柔らかい粘膜色なんですけどコーラル味もあるのでオレンジ味の強いメイクにも合わせやすいです。こういう粘膜色系って発色がね薄かったりもするんですけど、かなりの高発色、そしてこだわられた保湿成分も入っているので正直保湿リップいらないぐらいあります。単体でも可愛いんですけど役割は縁取ることです。半分半分で塗っていこうと思います。元の唇の色がほんのり赤くなったようなナチュラルで馴染みやすい色合いで、口角部分にしっかりとラインを入れても全然目立たないです。ナチュラルに口角が上がって見えるようなリップが作れます。保湿リップ今日使ってないんですけど、しっとりしているので光が反射してプルッとツヤっとしたような唇に仕上がります。単体でも可愛いんですが、私は結構ティントをね内側部分に塗って仕上げることが多いです。今日はラカの108番を塗ってみたんですが、オレンジベージュ系のカラーでこのリップとの馴染みめちゃくちゃ綺麗です。メイクや洋服によっていつもねラカのこの青みピンク系を使うかで、今日使ったオレンジブラウン系で使い分けをしています。これがね相性いいというか、やっぱラカのリップが可愛い。続いてがまつげ部門なんですけど、マスカラは何でもいいです。私は楽なお湯落ちカールキープ力を重視してブレンドベリー使っていきます。で、マスカラを使う時にぜひぜひ持っててほしいのがこちら、本当に何でもいいです。ピンセット、まあ、毛抜きとか何でもいいんですけど先端がちょっと平らになってるものが使いやすいかなって思います。束をね作るのが苦手な方でもできる方法があるのでぜひ見ててください。まずはマスカラをまつげにのせていきます。結構たっぷり塗って大丈夫です。このまつげの塗り方をするとねかなり垢抜けるので、いつも塗って終わりって方ぜひお時間ある時試してみてください。液体がすごい柔らかいのでダマにならずまつげについてくれるので、束感作る時とかは超おすすめ。こんな感じでも今10回以上重ねてるんですけどダマ感出ないですよね。長さがどんどん追加されていくって感じで、でこんな感じでマスカ
腹を片方塗ったら少し乾かします。乾くまで時間がかかりそうだったら下まつげも一緒に塗ってあげます。下まつげは中心部分だけで大丈夫です。で、いい感じにまつげが乾いたら親指と人差し指を使ってまつげをこうやってひねっていきます。ひねるひねる、なんとね、ひねるだけでまつげが束感になるんですよ。いい感じにね、均等に束感が作れるので、正直ピンセットいらずなんですが、こっからより綺麗な束を作りたい時にピンセットを使っていきます。最初からね、丁寧にピンセットで作ったかのような束感になるので、ぜひこれはやってみてください。で、下まつげも同様ねじっていきます。爪がね長い方は爪でピーって引っ張ってあげると束になります。下まつげ束作るとこんな感じです。いかがでしょうか。しかも遠目から見ても束感を作ることによってまつげがしっかり上がってるようにも見えるので、まつげをね強調させたメイクしたいなって方、ぜひこれ使ってみてください。こっちも同じようにやっておきます。しなくても可愛いけど。そして続いてが最後なんですけど、これも結構私の動画で常連で出てくるんですけど、めちゃくちゃお気に入りということを今回の動画で伝えたい。こちらキャンメイクのラスティングリキッドライナーの05でございます。これですね、アイラインとしても大活躍してくれるんですけど、いろんな箇所に使えるんですよ。こんな感じでパッケージからもわかるグレージュ系のカラーなんですけど、まあ、ここ数年こうやって柔らかいカラーはすごい流行ってますし、使いやすいんですよね。色味こんな感じで、そんなに薄くないです。これはしっかりと発色するので目尻にライン描く時ももってこいです。なんですけど、軽く線を引いて指でぼかすといい感じに薄くなるんですよね。なのでこういう時は、そう、涙袋の影に使えるんです。いつもはこうやってラインを引いてるんですけど、いい感じの発色じゃないですか。しっかりと目が大きく見えるラインの役割してくれるんですけど、にじみにくいんですけど、夏とか汗とかでねよれてしまった場合、下についちゃった場合でもこの色だったらにじんでるのがバレないんですよ。アイライン失敗しやすい、似合わないなって方とかはぜひこれ一度使ってみてほしいです。で、結構使う箇所いっぱいあって、まずはここですね。先ほども言った三角ゾーン部分にこうやってラインを引きます。まつげのギリギリ塗ったらね、ほんと馴染みすぎて塗ってる感あんまないんですけど、しっかりついてます。色こんな感じ。そして私が毎回ライン描いたついでにするのがここの涙袋。これがすごいナチュラルでバレないんですよね。結構しっかりとラインいつも描いてるんですけど、色が本当に馴染みやすいからすごいおすすめです。で、これチャコットのコンシーラーなんですけど、こうやって涙袋を上から描いて少し重ねるだけでこんなに涙袋の影が馴染んじゃうんです。ちょっとグレージュトーンってずるいですよね。こんな隠れちゃうのにしっかりラインは発色して目も大きく見せてくれるのって。涙袋もがっつり描いてるんですけどバレなくないですか。結構濃くなっちゃうんですけど、コツがあって、もう本当に先端ついてるのかなってぐらいな場所、軽く触れさせて色をつけるって感じで、爪とかでぼかしてあげる。で、最後コンシーラーで涙袋をぷっくりさせるって感じ。これがいつもやっている工程です。ということで以上、こんな感じで垢抜けコスメを使ってメイクやってみたんですけど、いかがでしょうか。普段紹介してるものもあるんですけど、結構ここまで深く紹介することはなかったので、なんかわかんないけど満足してます。本当にどれも毎日使ってますし、結構ナチュラルで使いやすいので毎日メイクにおすすめで、中でもねリピートするものもあったりするので、これはねぜひ皆さんに試してみてほしいなと思います。春は新しい出会いもあると思うので、春休み期間とかにねこの動画を見ながらメイク試してみてください。それでは今日はこれにしておきたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。